はい、こんにちは。MD ジャックです。愛です。耳の妖精ミミです。はい、今回はサウンドキーツカプセル3プロプラスです。久々の TWS のレビューだね。そうね、ジャックさんがドライバーが気になってレビューしてみたくなったんだって。これね、ネムスドライバー。そう、これは後で触れるよ。あとやっぱりチューニングも気になるな。じゃあまずパッケージ内容から。イヤーチップは本体装着済みを合わせて3サイズ。楕円タイプはちょっと苦手だな。ピーツくんシール付き。充電ケース含む本体のサイズはカプセル3プロと同じ。仕上げがよりマットで渋くなってる。いろいろ機能満載で片側 4.5g は軽いよね。マイクやバッテリー、アンテナとかも積んでるんだもんね。本体連続使用時間を実測してみた結果がこれ。やっぱり LDAC 接続で ANC がオンだとバッテリー消費が激しいのは仕方ないですね。ノイキャンの効果はどう？ちゃんと効く？問題ないよ。クーラーとか扇風機の音はスッと消えるよ。サウンドピーツさんが共有してくれたノイキャンの効果の動画を見てみよう。どうだった？実際の効果の雰囲気にかなり近いと思いましたよ。だよね。これぐらいの効果があるとバスや電車の走行ノイズもかなり軽減されるんで、個人的には必須の機能。外音取り込み機能はちょっとした会話の際使うケースがあるんで、あると助かるね。それにしてもサウンドピーツさん PR 予算が潤沢って感じじゃん。儲かってるのよきっと。標準価格は 13,880 円。カプセル3プロが1万円以下なのでちょっと高くなってるんだけど、メムスドライバーを搭載しているのが要因の一つだと担当の方に聞いたよ。2023年の冬頃登場したメムスドライバーがもうカプセル3プロプラスに搭載されたっていうのは興味深いよね。特徴は上の資料の通り、今回は広域用として搭載されているけど全帯域に使えるって何かで読んだ。へえ、1年後には常識になってるかもね。低域から中域はカプセル3プロと同じ 12mm バイオセルロースダイヤフラムのダイナミックドライバー。3プロプラスはそこにメムスドライバーを追加したハイブリッド構成。それと XAA2000 アプトスクラス H オーディオアンプ IC を搭載。高解像度かつ広い音調、歪みの少ないクリアな音質を実現とのこと。そんなものまで載せてるんだ。すごーい。TWS でうどんじゃなかったスティックタイプということもあり、イヤーチップが有線モデルほど自由には使えないので、今回はバンドルフィン以外は3タイプのみ。主に軸の短いもので装着感がいいものだけ測定しました。この後はバンドルフィンの派遣を軸としてお話ししますが、サウンドチェックにはトム3歳ワイドドアを使用しました。それとノイキャンオンとオフでの違いはこれです。微妙に違うね。聞いてわかるレベル？意識して聞けばわかるけど、そんなに気にしなくてもいいし、どちらもニュアンスは悪くない。そっか、サウンドチェックはカプセル3プロとの比較でしょ？そうだよ。結構聞いた感じが違うんでね。ああ、2キロ以上が結構違いそうです。そう、ここの違いをメインで聞いてもらえればと思うよ。まあとりあえず聞いてみようか。そうですね。ではサウンドチェックいきましょう。音量上がります。
サウンドチェックでした。3 Pro の方が波形の通り明るい感じなんですね。でもそれなら3 Pro プラスの方がこっから上は強いよ。ああ、これはこの帯域の出方の方が目立つと思うんで、3 Pro の方が明るい印象になるよ。3 Pro を使っていて大きな不満はなかったけど、3 Pro プラスのメムスドライバーの搭載でこの帯域を頑張らなくても広域がしっかり表現できるようになったんだろうね。2キロ過ぎのチューニングが有線モデルっぽい傾向に見える。収録音でも実機でも3 Pro はこの辺りがシャリシャリする感じ。3 Pro プラスは自然な感じで落ち着く。2キロ以降のキャラの違いが大きいので、3 Pro と3 Pro プラスは別物だと言っていいんじゃないかな。3 Pro プラスのチューニング結構気に入ってるみたいじゃん。そうだよ。今まで手にしたサウンドピーツのモデルで一番いい感じ。その中でこの部分がもうちょっと緩やかになればと思って EQ で補正してみた。見た目には良くなったように思うんだけど、出音がいまいち。で、一旦却下。有線モデルと同じに考えちゃいけないのかな。そうかもね。広域は7キロ付近以降がオペラ5に似た感じ。オペラ5は BA、3 Pro プラスはメムスドライバーで出す違いはあるけど、カーブの傾向が似てる。3 Pro プラスは15キロ過ぎてなおもう一ピークあるね。アプリの話題にも触れておきましょうか。あ、忘れてた。愛が知らない間に専用アプリが追加になっていました。ピーツオーディオって言うんだ。そうよ。カプセル3 Pro プラスはピーツオーディオにしか対応していないのでダウンロードが必要です。機能はこれらとノイキャンモードの切り替えなどです。サウンドピーツさんからアプリ対応表を共有してもらったんで、手持ちのモデルはこれでチェックしてみてね。プリセット EQ の変化幅はこんな感じ。変化幅が大きすぎて個人的には全く使う気がしない。結構ズバッといっちゃったね。カスタム EQ が3 Pro の9バンドから10バンドになっていて、設定の保存もできるようになってたよ。まあできるのが当たり前だよね。カスタム EQ 使うとすればこんな設定かな。低域をちょっと下げて中高域をちょっと盛るんですね。実際波形変化は小さいけど聴覚上変化はしっかり感じられる。元々のチューニングがいいと思うのでこれ以上は必要なさそう。最後に聞いた印象だね。そうだね。第一印象から、あ、これはいいなっていう安心感があったよ。低域は結構目立つけど、外で使う想定ならノイキャンを入れてても多少低域が相殺される前提で、これぐらいの出方でいいのかな、と思う。やるとしたらアプリの EQ で少し低域のキャラを変えるぐらい。秒間優先になるので、ベースの細かいラインはさすがにちょっと曖昧になる。アタック感は迫力あっていい。中域は特別抑えられている風でもないので、リファレンス曲でも特に不満は感じなかったけど、さすがにこの部分の弱さは感じた。2から5キロあたりは割と平坦だけど、このラインをちょっと上回るぐらいなので、ボーカルが出すぎず、埋もれず、バックのサウンドにうまく絡んでいる。ここもアプリ EQ でちょっと持ってみて、いい感じになった。超広域の違いは多分シンバル系の存在感に現れているように思う。少し遠くで響いていてもしっかり耳に残り、メインの音の邪魔はしない。10キロ以上をうまく使えているのは、メムスドライバーの効果というのも大きそう。全体的には2キロ過ぎの有線モデルっぽいチューニングが自然に感じた。空間の広さもある。聞き疲れしにくいのも好印象。価格は今までのサウンドピーツのモデルからすると高めに感じるが、メムスドライバーを早い段階で搭載してきたので許容しないとね。といったところでとても気に入ったよ。そうですよね。やっぱり買おうっと。カプセル3 Pro プラスのプラスはかなり大きなプラスだと思うので、気になっている人は買っちゃいましょう。ということで、サウンドピーツカプセル3 Pro プラスのレビューでした。ではまた次の動画で。ご視聴ありがとうございました。MD ジャックチャンネルはイヤホンレビューを音と波形た言葉で表現します。チャンネル登録お願いします。